はい、どうも皆さんこんにちは。はい、どうも皆さんです。はい、ということで公設市場っていうところに来ました。沖縄のカラフルな魚、一回マゴロクさんと来てるんですけど、もう一回来ようかなということで、今日はダクちゃんと来ましたということで見ていきましょう。お彼岸におるね、これもうね、厳重にこう鍵がさ、かかっとんのね。まあ、そんだけ危ないってことで、おい、1尾19,500円だって。そう、1尾19,500円だよ。マジで犬ぐらいするじゃん、ちょっとした、ちょっとしたね、この錦エビのサイズ、やばない？これこれはやばい。よし、俺これ購入することして、やべえ、でかすぎん、さすがに 2.5 キロの、これなんすか、錦エビっていうやつですか？これは姉妹整備、姉妹整備、ニシキエビはこれ、これニシキエビ、はい、でこれが姉妹整備、姉妹整備、これも2万くらい、これも2万くらい、いや全然こっちですね。でこれとあとヤシガニももらおうかな。これでいくらぐらいですか？1万500円、うん、これはうまそうな感じですね。じゃあこれもください。はい、発送手続きをしてもらってるんですけど、黒猫山と入りまして、ガーいったら、はい、俺のエビとカニが置いてあるっていう無造作にね。ヤシガニはね、このような感じに送ってもらえるらしいです。えらいシュールな映像だな、これも。はい、カニさんとね、エビさんもこういう風にしっかりと氷詰めされて愛知県に発送です。はい、お願いします。じゃあ、この2階でご飯が食べるらしいから、ほらこっち行こう。ここていうことでね、なんだろう、多分魚があると思うんですけど、魚とか豚とかそういう料理だよね。え、平日でこの賑わいはやばい。戦場カメラマンって言われてる。俺、戦場カメラマンと間違えられてる。言われた。どっちかというと お兄さんの方がちょっと似とるけど、顔的にはね。よー、ここ行こうか、ここ行こうか。ツバメ、じゃあここに決定。と、イカスミ焼きそば。はい、続々と来ております。ゴーヤチャンプル、刺身のものちょっと食べちゃったんですけどね、いろいろ入っとって。で、これイカスミパスタ、うめぇ、カニ汁ソーキそば、それぞれゆっくり食べていくよ。はい、ということで今日で沖縄の旅は最後。いや、楽しかったな。アイサイさんとも一緒に動画撮れてな、あ、美味しいご飯も食べて最高ということでね、沖縄編完結でございます。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。喋るよ。